自民党ネットサポーターズクラブ JNSC インタビューです。本日は和歌山1区支部長でいらっしゃる門博文衆議院議員にお話を伺います。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はじめに門博文代議士のプロフィールをご紹介します。門博文衆議院議員は和歌山県伊都郡葛城町のご出身です。和歌山大学経済学部経営学科を卒業後、松下興産株式会社に入社、平成18年ロイヤルパインズ株式会社社長を就任されております。平成24年の衆議院選挙に当選してからは法務委員会、国土交通委員会、東日本大震災復興特別委員会の委員を務められています。現在は国土交通部会副部会長、国土建設関係団体委員会副委員長、観光立国調査会事務局次長です。また交通安全対策特別委員会事務局次長をなされています。それでは早速質問に移らせていただきます。では一番最初の質問です。国会議員になろうと思ったきっかけは何ですか？私は大学を卒業してから、ずっと民間会社で、仕事をしてまいりまして、ちょうど国会議員になってみようと思ったのがちょうど働いて丸23年経った頃でした。でどんな仕事をしてたかっていうと、観光事業とかそういう地域の大きな開発とか、まあ、そんな会社だったんですけれども、何か自分の仕事を通じて地域に貢献したいっていうことはかねがね、その民間でいる時から考えてたんですけれども、なかなか民間でいればその器っていうか限界があるっていうことで、何かそのもう少し幅の広い大きな仕事をって思った時に、ちょうどこの支部の支部長を選ぶという公募の知らせがありまして、その当時ちょうど45歳でしたけれども、まあ、それなら一度この辺りで一つ人生の区切りをつけて、違う世界に挑戦するのもいいんじゃないかっていうふうに思いましたので、この国会議員になろうと思いました。ではなぜ自民党を選んだんですか？国会議員になろうと思ったことと関連するんですけれども、実は私の父親は和歌山で、ずっと地方議員、県議会議員として、仕事をしてきておりまして、その前は父親は実はこの和歌山、自民党の和歌山県連の職員でした。ですから私にとったら自由民主党っていうところは自分の父親の勤め取った会社っていうことと同じでありまして、ずっと子供の頃から慣れ親しんでおりましたので、自民党以外のその政党を選択するっていうことは全く選択の余地がありませんでしたので、おのずと自然とこの自民党の国会議員として政治を目指そうというふうに思いました。はい、ありがとうございます。これまで取り組まれた政策や、これから取り組みたい政策について教えてください。思い出に残っているのは、一昨年になりますけれども、初めて議員立法ということで取り組みをさせていただきました。これはブラック差別を解消しようということで、ブラック差別解消推進法案というものをいろんな野党の方々とも連携をしながら議員立法で成立をさせることができました。思いはですね、やはりそのいわれのない差別をに現在もまだ残っていて、まあ、私たちの世代でですね、そういうものを早く解決してしまわないかんということもありましたので、そのことに取り組みまして、まあ本当に右も左もわからない中で議員立法っていうことを1から0から最終まで経験させていただきまして、本当に私がこれから政治活動を続けていく中でも思い出に残った仕事かなというふうに思います。取り組みたい政策ということで考えますと、やはり観光の仕事をしてまいりましたので、観光に関係した政策をどんどん展開をしていって、日本という国がですね、観光産業で一つの大きな産業の柱ができるということに対して、政治や行政がどう取り組んでいくのか、その中心となって働きをしていきたいと思います。それともう一点は、日本はこれからどんどん人口が減少していく社会を迎えていきます。
今までいろんなものっていうのは人口が右肩上がりで増えていくことが前提で進められてきた政策、そして法律であったかと思いますけれども、まあ、これから人口がどんどん減少していく中でですね、私たちの日本が日本であり続けるためにどういうふうなことを先手先手でやっていかなければいけないのか、まあ、そのことについてもですね、先頭に立って取り組んでまいりたいというふうに思っております。ありがとうございます。次に、地元和歌山県がさらに発展するためにはどのようなことが必要ですか？またどのような取り組みを行いたいですか？和歌山はものすごく人口で言いますともう小さな県であります。47都道府県の中で、多い順番から勘定していきますともう40番目、人口が県全体で93万8千人、本当に小さな県であります。しかしここに暮らす我々にとったら本当にその先祖から与えていただいた、豊かな自然であったり、そして景色であったり、まあ、いわゆる素晴らしい観光資源が眠っています。その中で特にこれからは海外から、お客様たちがどんどん来られる時代を迎えておりますので、私たち和歌山には直近に関西国際空港っていうものが24時間の空港ですけれども整備されておりますので、そういう地の利を生かしてですね、海外の人がふるさと和歌山を、まあ、評価をしていただいて、そして訪ねてきていただける、まあ、そういう観光を中心にした政策を行っていきたいと思います。私は彼らの和歌山の人たちにもお話語りかけるんですけれども、自分たちのふるさとっていうのを過小評価するんじゃなくって、もっと世界の人たちから評価してもらえるような財産が和歌山にはたくさんあるっていうこと、このことをですね、一人でも多くの地元の方々にも理解をしていただいて、その本当に素晴らしい可能性、秘めたる可能性を持ってるっていうことをみんなで力を合わせてふるさとの発展をして、そしてまた和歌山で働いて稼げる、まあ、そういうふるさとを作っていきたいなというふうに思います。ありがとうございます。では地元和歌山一区ならではのエピソードをお聞かせください。はい、和歌山一区、私のふるさとは、今全国各地で、順次指定をしていただいておりますけれども、日本遺産というものに、昨年認定をいただきました。絶景の宝庫和歌の浦っていうところであります。でここは本当に今日この中でお伝えできないのが残念ですけれども、本当に、万葉の時代から風光明媚で、評価をされてた地域でありますけれども、まあ、これもですね、日本遺産に、認定をされたことを契機に、より多くの方々が訪れていただいて、より多くの方々が評価をしていただくようにしていきたいと思います。そしてまた和歌山は何よりも江戸時代、徳川御三家の一つの紀州藩という藩がある場所でありました。江戸が終わって明治になった時に、確か和歌山は全国で10本の指に入るような大きな都市であったというふうに聞いておりますけれども、残念ながら今日現在和歌山を語るにはその序列というか順番はどんどん後ろに下っていっておりますので、まあそういうことを悲しいことで思うんでなくって、前向きにとらまえてですね、これからその歴史と文化、そういうものを、まあ、和歌山一区、この和歌山市にはたくさんそういうことが埋没してますので、もう一回江戸時代の隆盛を極められるかどうかは分かりませんけれども、まあ、そういう取り組みを先頭に立って発信していきたいというふうに思います。はい、ありがとうございます。政治家として必要な資質はどのようなことが挙げられますか？またどのような努力をされていますか？まあ、どんな仕事でも共通する部分があるかも分かりませんけれども、特に政治っていうのはもう本当に幅が広い。私いつも言うんですけれども、この世の中、この地球上で起こっている神羅万象全てが政治に関わるテーマであります。人間の問題だけではなくって、動物や環境、そういうものも含めて政治が携わっていかなければいけない分野っていうのは本当にもう数限りない。そういう意味で考えますと、政治家っていうのは
まあ、一つの部分に対して専門性を持つということも大変大事なことですけれども、より幅広い、まあ、知識と、そしてそういう価値判断ができるそういう見識、まあ、そういうものを持たなければならないなというふうに思います。まあ、そこで、まあ、私はそんなに人様に自慢ができるようなことを普段からやっているわけではありませんけれども、まあ、民間で働いてた時も自分の上司にも指導をいただきましたけれども、とにかく、まあ、机や部屋の中で勉強することも大事だけれども、まず現場に物語があると、現場にいろんなものが転がってる、まあ、そういうことを教えられました。したがって私もできるだけですね、まあ、屋内の活動よりは現場に出て、現場でどういうものが問題になっているのか、どういう課題があるのか、まあ、そういうものをですね、地元は元よりですけれども国内、そして時には海外にもお邪魔をして、見させていただいて、少しでも自分のこの引き出しを多く、そして大きくしていく努力を、まあ、少しですけれどもやらせていただいております。ありがとうございます。では愛読書があれば教えてください。特にこの分野ということではないんですけれども、まあ、私たちもその片っ端からいろんな本を貪って、購入はするものの、なかなか熟読読破するってことは難しいんですけれども、今勤めて、そこにテーマを置いているのはやっぱり歴史、これは日本の歴史もそうですし、まあ、世界の中の日本を語るためには世界の歴史、まあ、とりわけですね、最近、ちょっとこう読んで勉強させていただいた中には、モンゴルと、そしてまあ日本のですね、かつての大日本帝国っていった時代の歴史を書いた本著書に、巡り合いました。で、モンゴル帝国、大日本帝国、まあ、これ大きな2つの歴史的な国があったにもかかわらず、そう言われるとなかなか私たち今まで勉強してきた歴史の中にですね、そこの部分を詳しく伝えた書物がなかったというふうに気づきまして、今ことさらですね、その2つのテーマに関連した書物をよく読んでおります。ありがとうございます。では、動画を見ている方に一言メッセージをお願いいたします。日本はいよいよ人口減少社会を迎えるように、なってまいります。そしてまた少し前に振り返りますと、失われた20年と言われたように、長い間低成長、むしろ成長しない時代が続きました。今若い現役の世代の方々には、景気が良かった時代を体験をしたことがない、そしてまた就職についてもですね、なかなか採用に恵まれなかった時代が長かったと思います。そういう中で今度は人口が減少していく社会を迎えていくわけでありますから、相当な覚悟と相当な工夫をしていかなければ、今までの日本と同じような日本の繁栄っていうことは、私は続けるのは難しくなるんではないかというふうに思います。したがってぜひ、この動画をご覧になっている、まあ、様々な世代の方々に、もう一度この日本がこれからこの未来に向けてどういう歩みをしていくのか、もちろん私たち政治家がその先頭に立ってその方向を示すことはもちろんでありますけれども、できるだけ多くの日本の方々にもこのことについても問題意識を共有して、いい方向、いい答えをみんなでそれぞれ導き出していきたいというふうに思いますので、皆様方どうかよろしくお願いいたします。ありがとうございました。